100均で買うのやめたもの3選。スポンジ。昔はこういうの使ってたんだけど、ここ最近はサンサンスポンジ一択。泡立ちがすごい。全然へたらない。食器はサンサンスポンジ使って、鍋とか油っぽいものはニトリの使い捨てスポンジ使ってるよ。バケツ。確かダイソーで500円だった。コンパクトになるのはいいんだけど、お水をたくさん入れると、こうなるのがストレスでめっちゃシンプルなの買った。上靴のつけ置き、掃除に毎週大活躍。レンジフードフィルター。賃貸の時は安さに惹かれて買ってたけど、実はあんまり効果を感じてなかった。スターフィルターを引っ越してから使ってるけど、ガチで白っ子ファンピッカピカ。一回も掃除してない。すごすぎて実家にも送った。